えらいことになってる。おいしょ。こんにちは、にです。今日はですね、プレバンからこちらが届いたので開封していきたいと思います。コンバージモーションウルトラマン遥かに輝く戦士たちセットということで、ウルトラマン Z の最終回セットって言えばいいのかな。もうタイトルがそのままね、セットの名前になっちゃってるもんね。Z オリジナル、デルタライズ、クロー、そして敵のデストルドスの3体セットでございます。サイドはこういった感じで、これはあれだね、フィギュアの写真だね。で、デストルドス D4 レイエフェクトの取り付け方がここに書いてあって、まあ、説明書的なものはないんだろうね。で、こっち側に3体の写真、もう上下がよくわかんないな。で、デルタライズクローの写真で、これがシルエットで、裏側は説明書とセット内容で、Z オリジナル、 Z デルタライズクロー、殲滅機構銃デストルドスだっけ、ちょっと漢字大丈夫かな。で、ゼスティウム光線のエフェクトとデストルドスの D4 レイエフェクトで、あ、一応触眼だからガムがついてるのね。ガムソーダ味1個に台座が3セット入ってるということでございます。それでは開けていきましょう。よいしょすごいことになっちゃったな。これ大丈夫かな。手でこれをピュッと回収してよかったのかななんかやばいな、えらいことになってる。おいしょ。このね、止めてるやつを絡め取ってからの、もうブリスターとかじゃないんだね、触眼だからコーンと入っていって、よいしょ。はい、これで全部で、これがデストルドスだね。もう細切れになっちゃってる。で、 Z のオリジナルデルタラ、あ、ベリアロックさんもついてるじゃないですか、デルタライズクロート。はい、じゃあもうね、 あとガムね、ギャムが入っております。じゃあもう全部パッと組み立てちゃいます。はい、できました。いかがでしょうか。一個ずつ順番に見ていこうか。まずはウルトラマン Z オリジナルでございます。はい、ゼスティウム光線をね、放っている光線エフェクト付きになっていて、後ろ側はまあ塗装をね、省略はされてるんですけども、正面から見る分には特に気にならないというか、かなりかっこよく決まってると思います。で、エフェクトがついていない手も入ってるんですけども、これ僕のやつ不良品なのかな、入んないんだよね。で、よく見るとここの部分ね、なんかバリというか余計なものがくっついてるような感じに見えて、多分これをカットすれば入るんじゃないかなみたいな、そんな気がしております。で、ちなみにアルファエッジが一般発売で発売されていたんですけども、並べるとこういった感じで、まあ台座は全く一緒で、大きさとかね、あの仕様とかはまあほぼ一緒って言っていいですね。アルファ一応後ろしっかり銀色塗装されてるんだね。はい、まあ造形はすごくいいし、統一感もあるんじゃないかなと思います。次はデルタライズクローです。一周ぐるっと見ていくと、ぐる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 っと、ベリアロクさんを持ってる姿がビシッと決まっていてかっこいいね。背中側は、まあ、細かいところの塗装一切なしで銀色一色で塗っているような感じなんだけども、まあ、このシリーズね、全面勝負っていう感じになってるから、前から見た感じ特にそんなに気にならないからいいんじゃないかな。ちょっとこうね、塗装すれというか、あの賭けみたいなものとかもあるっちゃあるんだけども、まあそんなに気にしないでいいんじゃないかな。ちなみにさっきのオリジナルと並べるとこういった感じで、サイズ感もねいいし、一緒に並べてあげるとすごくかっこいいと思います。アルファ H とこうなってくると全フォーム欲しくなってくるんだけども、どうなんだろうね、今後発売してくれるのかな、あると嬉しいな。あとトリガートゥルースが近くにあったから持ってきました、だからこのシリーズずっと買ってる人はね、一緒にこう並べた時にすごく統一感あっていいと思います。台座もね、やっぱり同じですね。
次はデストルドスです。一周ぐるっと見ていくと、ぐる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 とウルトロイドゼロがいろんな怪獣を吸収してこの姿になったんだけど、サターンビートルとかレッドキング、あと翼の部分はバードンだったかな、で足の部分のトゲトゲダンカンで胸というか腹というかここをねマジャバの顔になっていて、クレッセントもいたかな、なんかクレッセントもいたような気がするんだけど、ちょっと記憶が曖昧だね。で、大きさ比較でね、オリジナル横に持ってくるとこういった感じ、デルタライズクロー横に持ってくるとこういった感じで、サイズ感も悪くないんじゃないかな。確か設定身長ね80だったかな、80メートルぐらいだったと思うんだ。だからまあ Z よりも一回り二回りまではいかないけども大きいんで、本当はねリアルに再現するともうちょい大きいと思うんだけども、でもボリュームがあるからこう並べた時のね違和感はそんなにないですね。そして D4A をね打っているこのエフェクトパーツがついているので、マジャバのここを外してよいしょ、ここにね陽子さんが捕まっていたというか、これを刺してよいしょ、はい、これで D4A をね打っている姿が再現できます。こうだよね、 Z と打ち合いしてでこう Z になってビューンって吹っ飛んでかなかったっけ。ちょっとね本当忘れてきちゃってな、あのデストルドス戦はさ何回もあって結構 Z やられてるじゃない。なんかデルタライズクローでもやられたよね。ベリアロクさん消えたりとかしなかったっけ。やばいな、ちょっともう一回見直さないとダメだね。記憶がかなりもう曖昧になってきてる、うん、まあとりあえずね、あの最終回のシーンの再現とかはすごくこういい感じにできるからこれは楽しいよ。ほらベリアロク持ったねデルタライズクローとこう向き合って、その時は出てなかったか、あ出てたか、あれどうだったっけ、なんかこんなもんじゃないだろう的な感じでベリアロクさんを刺して消えたんだっけ。あーダメだな、ちょっと見直します、うん、で、これ外してね元に戻して、で造形はねかなりしっかりと作られていてね、すごくいい感じなんだけども、ちょっとね塗装が安っぽいというかペタ塗りなのよ、立体感があんまりない塗装になっていて、ね、背中のこの辺とかすごくいい感じなんだけどね、やっぱなんかこう平面的に見えるというか、ここの顔周り胸周りのグレーもやっぱ一色ベタっと塗った感じなんで、ここら辺がちょっとね残念ポイントかな。で台座はいつもの怪獣と一緒でポッチがあって、でデストロドス穴開いてるので刺すことができます。1個前のっていうか食玩で発売されたねキングジョーは穴は開いてんだけどポッチがなかったんだっけ、なんか台座にくっつかなかったんだよね。であとゴモラ、これが第1弾ですね。あとコンバージュモーションじゃなくてコンバージュの時に出たバルタン星人とかもあるので持ってきたんだけど、うん、そうね結構しっかりしてるよね。やっぱ今回のデストルドスの顔周りのこうペタッとした感じな塗装がちょっと気にはなるかな。もうちょい頑張ってほしかった。はい、そういうわけでコンバージュモーションウルトラマン遥かに輝く戦士たちセットを見ていったんですけども、いかがだったでしょうか。そうですね、ウルトラマン Z に関しては大満足。背面塗装省略いろいろあるんだけども、このシリーズみんなこんな感じだし、正面から見た姿ビシッと決まっていてすごいかっこいいと思います。あ、手だね、これがちょっと刺さんなかったのが気になるんだけども、僕の刺し方が悪いのか、でもこの部分バリだと思うんだよな。 L 字にカットして刺せば刺さりそうな感じに見えるんだけども、ちょっと自信がないっていうのと、あと、まあ、乾燥するところだからね、乾燥するところじゃなければ変に切っちゃっても、もう最悪接着剤で止めればいいやってなるんだけども、やっぱそういうわけにいかないので、
ちょっとここは気にはなってますね。そしてデストルドス、デストルドスはなかなか造形化されない怪獣だから、こういった感じでね、販売してもらえるのはすごく嬉しいんだけども、どうせ販売するんだったらもうちょい塗装頑張ってほしかったなっていうのが本音だね。もったいないよね。お値段もちょいお高めになってるから、もう少し頑張ってくれてると思ったんだけど、確か4000円ちょいで、コンバージュモーションが普通に発売されると600円ぐらいだったと思うから、まあ、2倍ぐらいのお値段になっていて、まあ、でもなかなか数が出るもんじゃないっていうところと、あとエフェクトパーツついてたりとか、形も大きい複雑で、色味もいっぱいデルタライズ黒あるから、そういったところで予算取られちゃうのかな。まあでもどうせ出すんだったらね、やっぱりもう少しお金出してでも、がっちりしたもんが欲しかったなっていうところが正直なところです。はい、今日の動画いかがだったでしょうか。もし面白いなと思いましたら、チャンネル登録や高評価よろしくお願いします。それではまた次の動画で、バイバイ。